岐阜県道、三重県道23号北方多土線は、岐阜県元須郡北方町から、三重県桑名市に至る県道である。起点は、岐阜県法規集や、平成16年度建設行政の概要によると、北方町鴨野町になっている。道路地図などでは、元須市場幕は、上幕は北方交差点、岐阜県道159号、北方新西王の先行点が起点であるように、 記載されている。かつて、上幕は北端交差点三橋交差点間の道県道は単体路線であったが、国道157号線のルート変更に伴い現在は重複している。上幕は北端交差点から、水星、穂積中原交差点までは、元下手貫道の一部である。この区間は4車線道路である。ただし、水星、別府北交差点。 ほずみ中原交差点間の元寿司方面のみ、両方向の右折用車線確保のため1車線のみ、通過できる仕様に変更されている。水星、ほずみ高野交差点から、安八郡チ群ス町、ながら大橋西交差点までは1.5車線の狭い道であったが、2003年に、水星と須野マ町との間に、西川大橋が開通した。 その後の整備によって2005年に、穂積高野交差点から砂又町、砂又西交差点の間にバイパスが完成した。これにより、旧道とバイパスの二つの道路が存在していたが、2006年に、旧道は廃止された。廃止に伴い、水星穂積の堤防道路で接続していた、県道163号穂積号渡し岐阜線は、 起点をながら大橋西交差点に変更し、スノマ号渡し岐阜線に変更された。ながら大橋西交差点から、海津市、長良川大橋西交差点までは、長良川右岸の堤防道路である。伊比川に架かる、油島大橋が、岐阜、三重県境になる。岐阜県放棄州及び、三重県国寺に基づく、棄州点転及び、経過地は次の通り。 元須十間道路、清流猿滑り街道の別称がある。重複ではないが、岐阜県道195号岐阜千本松原公園、自転車道線と大垣市砂田町砂田から、海津市海津町湯島まで並行している。橋梁伊比川に架かる、油島大橋道の駅国土交通省、平成22年度道路交通センサスによる、 交通量三重県道23号北方多度線。円形は、油島大橋、三重県桑名下土町、福永出店。ありがとうございます。